スポーツヘッドライン金曜日のトラバンパートナーは有田修造さんです。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしてですね、今日の担当平岩康介アナウンサーは沖縄でタイガースの宜野座キャンプの取材中でして、キャンプ2日目どんな動きだったかというところを沖縄からまずは伝えてもらいましょう。平岩さん、こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いします。はい、今日はどうでしたでしょう。今日はですね、昨日一昨日と比べても非常にいい天気になりまして、よかったよかった。はい、沖縄らしい太陽が、特にお昼過ぎぐらいまでは寒暖計でもね20度近くを指し示すような暖かい、ちょっと暑いなと思うぐらいの。ということは選手もそうですし、スタンドで取材してた平岩さんなんかどんなような服装でいけるわけですか。もうシャツの上に薄いカーディガンなり、ジャージのようなものを羽織れば全く問題ない。そのジャージもね時折脱ぐぐらいのいいですね気温です。すごく過ごしやすい気温だったんですけども、はい、まあでもやっぱりね、夕方につれちょっと風も強くなってくると少し肌寒いなというような、そんな気温の沖縄ですね。でもだってこちらは今日暖かかったなって言いながら今 6.2 度ですからね。それ考えるとやっぱりねそうですね、関東でね雪積もったりしていうのも届いてますけれども、さあそんな中の今日の動きですけどどうでしょう。はい、今日はねキャンプ2日目だったんですけども、まあなんといっても注目のドラフト1位ルーキー馬場康介投手が初めてブルペンに入りました。馬場投手なんですけれども、仙台育英高校では春夏と甲子園も経験しました。はい、仙台大学を経てドラフト1位で、今年タイガースに入団しました。まずは、キャンプ2日目を終えた馬場投手本人のコメントがありますので、そちらをお聞きください。はい、プロ野球選手としてのキャンプ2日目が終わろうとしていますが今の気持ちどうですか。プロ野球生活というかユニフォームを着たっていうことで気が引き締まる2日間でした。今日2日目にして初めてブルペンに入りましたが、ブルペンでのピッチングいかがでしたか。緊張もあって、少し納得いかない部分はあったんですけど、すごくいい経験として残りました。結構淡々と投げてる様子だったんですけど、緊張してたんですか。はい、緊張してました。はい、甲子園のマウンドとどっちが緊張しましたか。そうですね、今日ですかねこんなに見られるピッチングをするのは初めてだったので、すごく緊張しました。今の状態っていうのはご自身ではどのぐらいですか。今日はストレートも変化球も全然納得いかない日です。もっともっと磨いて、フォームを固めて体も鍛えて、もっともっと向上心を持ってやっていきたいと思います。金本監督もブルペンでご覧になってましたけども。そうですね、緊張もありましたけど、やることは変わらないんで、自分の中でけじめをつけて頑張ったって感じです。まだまだキャンプ続きますけど、このキャンプはどんな風に過ごしたいと思ってますか。そうですね、まず一つずつ階段登っていくじゃないですけど、しっかり地に足をつけて、頑張っていきたいと思います。そしてこれからプロ野球選手としての1年目が始まりますが、この1年の大きな目標を教えてください。そうですね、まずプロ野球のレベルを知るっていうのと、その知った上で、自分が取り組んでいくことをちゃんと見つけて、絶対成長 しないといけない1年だなと思います。あら、平岩さん、なかなか堂々たる受け答えですね。いや、そうなんですよね。第一印象というか、ここまで見ての印象は、笑顔の多いマイペースな投手だなというイメージで、本当にね、常に結構ニコニコしてて、ただ初日は他の先輩たちがブルペン入ってる中、自分の、ペースでということでブルペンに入らずに、で今日しっかり入って自分の、思う球数を投げたという非常に芯の強いところもありまして、いい意味でのマイペースさもあるなという印象がここまでありますね。そうですか。有田さん、新人ドラフト1位、今日初めてブルペンで投げました。金本監督も見てましたということなんですが、有田さん、それこそ指導者の立場でね、どんなとこをドラ1ルーキーが投げるっていう時には見てるわけなんですか。どうだろうね、やっぱり堂々と投げてるか、どういう球投げてるか、もちろん一番大事なのはね、どれぐらいのスピードで、スムースに投げてるかどうかっていうのはね、やっぱり気になるところやろうけどね。ドラフト1位で大学生のピッチャー取ってるっていうことはですよ、本当に開幕からしっかり投げてくれよっていう思いも随分こもってのその首脳陣の視察だと思うんですけど、そうですよね、やっぱり大学だからね、もう即戦力やね、だから一軍の中でもういかに投げれるかどうかっていうのはやっぱり今日一日だとわからんけど、でもそういうやっぱ見方で監督、コーチは見るやろうね。キャンプのこの期間中、20数日間ですけれども、彼はどんな特徴で、チームの中でどこに当てはまるかなんてことはかなり具体的にイメージしながら見るっていう感じですか。そういうことですよね。先発で持っていけるのか、それとも間の方のピッチャーなのかっていうのはやっぱり
なかなかね、アマチュアの中ではスカウトはいろいろ見とるだろうけど、はい、首脳陣は分からんもんね、はい、だからその見分けっていうのもいるだろうしね、まあでもやっぱりね楽しみでしょうね。そうですね、さあ平岩さん、そんな本人の動きと周りの反応などはどうなんでしょう。そうですね、まず金本監督なんですけれども、はい、馬場投手のブルペンでの様子を見て、まだまだこれからかなと、スピードもこれから上がってくるだろうと、155キロの、ね、最速ストレートが、大きな触れ込みでありましたんで、はい、スピードもこれから上がるのを期待してましたね、ただやっぱフォームは完成してるねということを話していまして、見た感じすごくテイクバックがコンパクトで、はい、なんですかね、踏み出す足の歩幅も割と狭い方なんですけれども、非常に力のこもった球、ストレートを投げてまして、金本監督もそのあたりのフォームはもう完成していると、しっかり自分のペースを守っているねというような評価をしてましたね。節やね、ソフトバンクの節みたいな投げ方するね。そうですか。ちょっと腕をこう畳んでね。すごいね、大投手の名前も上がりましたけれども、本当だ。はい、馬場投手本人はね、インタビューでもありましたけど、今日かなり緊張していたみたいで、甲子園のね、マウンドより緊張したなんて話も出てましたけども、仙台育英高校の投手としては、甲子園ではもう4試合投げて、堂々たる成績もね、残しているんですけども、それより緊張したと。で本人ね、かなりいつも以上に硬かったというふうに、インタビューの後も話してましたね。そうですか。ただ、場数を踏んでいけば大丈夫だと思うと。まずはしっかり指にかかったいいストレートを投げられるようにキャンプで調整していきますというような話をしてました、で金本監督もかなり馬場投手が気になるようで、金本監督が金本さんが監督として就任してから初めてのピッチャーのドラフト1位の選手なんですね。高山、大山とね、ドラフト1位、野手でしたもんね。野手できましたんで、でその2人にはやっぱり直接バッティング指導なんかもありましたけれども、どちらかというと、やっぱりピッチャーなんで見守る感じでブルペンでも見ていて、でサブグラウンドもね、しっかり追いかけていって、ピッチャーの特殊というね、特別の守備練習があるんですけれども、その馬場がノック受けてるような姿もしっかり見に行って、言葉かけるようなシーンもありましたんで、金本監督も、しっかり付きっきりでね、見てるような感じもありましたね。白井彩さんはあれですか、宜野座のキャンプなんて見に行かれたことあるんですか？行ったことないんです。一度行きたいなと思うんですけど。平岩さんが今せっかく行ってますんで、何かお聞きになれたことはないですか？そうですね。今日2日目ですけれども、ファンの皆さんとの交流とかもあるんですか？そうですね。金本監督になってからより多くなった印象で、やっぱり全部の練習が終わってからバスなりタクシーに乗って選手は宿舎に帰るんですけども、その車を待ってる間で、サイン会というか、もうずっと待ってるファンの方たちに、選手たちが、寄っていってサインをするという場面はよく見られるようになりましたね。本当に金本監督になってからは。じゃあ見学に行くのも楽しいですよね。そうですね。ファンの方も結構連日たくさんいらっしゃってまして、でまた、明日から週末に入りますし、来週はもう紅白戦もありますし、日本ハムが来てのね、練習試合なんていうのもあるんで、もしかしたら清宮幸太郎選手も来たらもうね、宜野座が大変なことになるのかなと思ったりも、今から私たち報道陣もしてるんですけども。そして平岩さん、馬場投手の動きとともに、今日平岩さんが目についたといいますか、これはと思った動きなどありますか？そうですね。注目の新外国人選手のロサリオ選手、今日もね、お昼のフリーバッティングで快音を響かせていました。でロサリオ選手とチームの距離っていうのも着実に近づいているようで、いろいろ話を周辺に聞いていったら、金本監督がロサリオ選手にあるドッキリを仕掛けたそうで、ロサリオ選手はメジャーで活躍した後に韓国に2年間、いまして、所属していたハンファというチームの監督がね、すごく怖い方だったみたいなんですね。でそんな経験があったんで、日本に来てからもかなり心配していたと、日本の監督はどうなんだと、阪神の監督はどうなんだとでそれをスタッフ自体に金本監督のそんな話が耳に入りまして、で、ロサリオとよく話しているマテオとかドリスとかに金本監督がお前ら俺がすごい怖い監督だってちょっと冗談で伝えといてくれとそんな話があったんで、でそれをね、やっぱりマテオとドリスが面白がって、だいぶね大きな話として、怖い、金本監督は怖いからねって話が伝わったらしく、ロサリオは本当に心配してたみたいなんですけど、昨日金本監督から直接俺が怖いっていうのは冗談だから安心していいよと笑いながら伝えたそうです。ロサリオ本人に今日聞いたら、
いやもう本当最悪で嫌な汗もかいてたんですけど、まあおかげで仲良くなれましたねみたいな話はしてましたけど、非常にフレンドリーな性格で、はい、結構いろんな選手と談笑したりとか、今日金本監督ともねだいぶ近い距離で、はい、金本監督の肩にロサリオが手を置きながら談笑しているような姿もあって、やっぱりもうアジアのチームで韓国で2年間やってたっていうのは非常に大きな経験だったんじゃないかなと傍から見ても思いましたね。有田さん、外国人選手が活躍するかどうか、これはまあ大変に大事なことでしてね。そうやね。まあ優勝はかかってるやろうね。はい。ロサリオ。ロサリオはね。難しいね。ロザリオやろ、普通。ああ、まあ。ロサリオね。登録名ロサリオで。言いづらいもんね。で、今ちょっとね、監督とそんなフレンドリーになんてことがありましたけど、そういうコミュニケーションもやっぱり大事ですか？いや、もう絶対大事ですよ。やっぱりね、一人でね、海外来て、一人でやっぱり乗り込んでくるわけやから、はい、やっぱりみんながサポートしてやらないとね、活躍ができないね。私もグラウンドでね、背番号20番のユニフォーム着てる姿とか、関西空港に着いた時、記者会見の時かな、なんかこうパシッとスーツ着てる姿見てたら、もう筋骨隆々としてるし、髭も蓄えてね、もう何でも来いみたいな感じかと思ったら、でもやっぱり心の中ではそういう不安ってのは常に外国人あるんですね。それはもうみんなありますよ。もう同じですよ。それはね。可愛いこと言うなとか思いながら聞いてたんですけど、その辺のところも見てあげなきゃいけないんですよね。それが大事ですよ。なるほどね。まあ、そうじゃないとやっぱり自分の力っていうのはね、なかなかもう出せないね。出せないまま終わっちゃう選手もやっぱりいますよ。そういうのがダメでね。そこが原因で力が出せないという。そう。もう頭が違う方に行くと、野球にやっぱり集中できない。やっぱり野球集中できるように、やっぱ持っていってやらんからね。そうですね。ということは平岩さん、その辺のところまず第一関門 OK っていうところですね。そうですね。金本監督ってやっぱそういう距離の詰め方うまいなというふうに思いましたね。はい。なんか本当に怖そうかと思ってましたけど。いや、なかなか風貌はいかついですもんね、ロサリオ選手ね。そんな可愛いところもあるんですね。で、今ね、平岩さんのお話にもありましたけれども、明日、明後日と土曜、日曜ということで、お客様も随分来られるでしょうし、キャンプの動きそのものは、やっぱりちょっとこう、ぐんぐんとこう、アップしていくんですかね。そうですね。やっぱり序盤なんで結構体力的にも厳しい練習もまだたくさんありますんで、で来週の火曜日でしたかね、もう紅白戦が、7日には予定されていて、でそこに向けて、若手選手たちはもう調整を進めているという感じですね。そうですか。茨城選手大変やね。そうですね。どの関係者も金本監督含めて言うんですけど、今年は本当に誰もがものすごくいい状態で自主トレを終えて2月1日に臨んでいるということで、各選手本当にキレが良くて、大体この時期になると自主トレこの選手はサボっててこの選手はよくやってきたななんていうある種のね振り分けみたいな話もあるんですけど、今年はやっぱそんな話なくて、非常に紅白戦も楽しみですね。そうですか。じゃあ明日明後日もしっかりいい取材を平井さんしてくださいね。はい、わかりました。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。さあ、平岩さんからそんな話も伝わりましたけれども、有田修造さんがお考えになる、まだ今日キャンプ2日目ですけれども、今年の宜野座キャンプのポイントってのはどんなところですか？それはね、打つのも大事だろうけど、やっぱりピッチャーやろね。藤浪やね。藤浪、ロサリオ。この2人にかかってんね、優勝するには。だからね、来週明けにね、もう早々に紅白戦やるなんて今、平岩さん言ってましたけども、聞くところによると、藤浪はずいぶん早い段階でも、その紅白戦あたりに出てきて、調整しようかということになってるみたいなんですよ。その方がいいよね。もう、どんどん早めにね、行った方がいいね。やっぱりもう今の選手大変ですよ。こんなね、早い時期からもう紅白戦なんですよね。昔はのんびり、今から体を作ろうかなっていう、そういう時期だもんね。だけど、やっぱり、それとね、今日もね、ちらっとやっぱり、スカイエ見とったんですよ。キャンプの映像ね。みんななんか体が大きくなってね、全体的にこう、見てると。そこも金本監督はね、それこそオフシーズンの宿題じゃないですけれども、自分でちゃんと目標の、設定をして、こういう体重であり、筋肉の量であったりということをしっかり作ってこいってことはおっしゃってるみたいですけどね。それがもう正解やね。やっぱり体を大きくならんとね、昔の弱いタイガースの時はね、毎年ユニフォームのサイズが変わらへんってね、みんな泣いとったよ。大きくなれへんのよ。弱い時はね。だけどやっぱり強くなってきて、
やっぱり練習してるもんね、ちょっとみんな大きくなっているような感じするね。ええことですわ、これは。そうですね。まあ、戦うベースはなんと言っても体力。そうそうそう。ね、強い体ですもんね。そういうことですよ。楽しみですよね。ということでね、阪神タイガースは週明け早々にもっていうことですから、だから来週の火曜日のラジオノートの時にはもうちょっとそんな実戦が始まりましたなんていう話も聞けるわけでして、これ大いに楽しみに待ちたいと思います。はい、以上、スポーツヘッドラインでした。スポーツヘッドライン金曜日のトラバンパートナーは有田修造さんです。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしてですね、今日の担当平岩康介アナウンサーは沖縄でタイガースの宜野座キャンプの取材中でして、キャンプ2日目どんな動きだったかというところを沖縄からまずは伝えてもらいましょう。平岩さん、こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いします。はい、今日はどうでしたでしょう。今日はですね、昨日、おとといと比べても非常にいい天気になりまして、よかったよかった。はい、沖縄らしい太陽が、特にお昼過ぎぐらいまでは、寒暖計でもね、20度近くを指し示すような暖かい、ちょっと暑いなと思うぐらいの。ということは、まあ、選手もそうですし、スタンドで取材してた平岩さんなんか、どんなような服装でいけるわけですか。もうシャツの上に薄いカーディガンなり、ジャージのようなものを羽織れば全く問題ない。そのジャージもね、時折脱ぐぐらいのいいですね。気温ですごく過ごしやすい気温だったんですけども、まあでもやっぱりね、夕方につれちょっと風も強くなってくると、少し肌寒いなというような、そんな気温の沖縄ですね。でもだってこちらは今日暖かかったなって言いながら今 6.2 度ですからね。それ考えたらやっぱりね、そうですね、関東でね。ご自身ではどのぐらいですか？今日はストレートも変化球も全然納得いかない日です。もっともっと磨いて、フォームを固めて、体も鍛えて、もっともっと向上心を持ってやっていきたいと思います。金本監督もブルペンでご覧になってましたけども。そうですね、緊張もありましたけど、やることは変わらないんで、自分の中でけじめをつけて頑張ったって感じです。まだまだキャンプ続きますけど、このキャンプはどんな風に過ごしたいと思ってますか？そうですね、まず一つずつ階段登っていくじゃないですけど、しっかり地に足をつけて、頑張っていきたいと思います。そしてこれからプロ野球選手としての1年目が始まりますが、この1年の大きな目標を教えてください。そうですね、まずプロ野球のレベルを知るっていうのと、その知った上で、自分が取り組んでいくことをちゃんと見つけて、絶対成長 しないといけない1年だなと思います。あら、平岩さん、なかなか堂々たる受け答えですね。いや、そうなんですよね。第一印象というか、ここまで見ての印象は、笑顔の多いマイペースな投手だなというイメージで、本当にね、常に結構ニコニコしてて、ただ初日は他の先輩たちがブルペン入ってる中、自分の、ペースでということでブルペンに入らずに、で今日しっかり入って自分の、思う球数を投げたという非常に芯の強いところもありまして、いい意味でのマイペースさもあるなという印象がここまでありますね。そうですか。有田さん、新人ドラフト1位、今日初めてブルペンで投げました。金本監督も見てましたということなんですが、有田さん、それこそ指導者の立場でね、どんなとこをドラ1ルーキーが投げるっていう時に見てるわけなんですか？どうだろうね、やっぱり堂々と投げてるか、どういう球投げてるか、もちろん一番大事なのはね、どれぐらいのスピードで、スムースに投げてるかどうかっていうのはね、やっぱ気になるところやろうけどね。ドラフト1位で大学生のピッチャー取ってるっていうことはですよ、本当に開幕からしっかり投げてくれよっていう思いも随分こもってのその首脳陣の視察だと思うんですけど、そうですよね、やっぱり大学だからね、もう即戦力やね、だから一軍の中でもういかに投げれるかどうかっていうのはやっぱり、今日一日だと分からんけど、でもそういうやっぱ見方で監督、コーチは見るやろうね。キャンプのこの期間中、20数日間ですけれども、彼はどんな特徴で、チームの中でどこに当てはまるかなんてことはかなり具体的にイメージしながら見るっていう感じですか？そういうことですよね。先発で持っていけるのか、それとも間の方のピッチャーなのかっていうのはやっぱりなかなかね、アマチュアの中ではスカウトはいろいろ見とるだろうけど、首脳陣は分からんもんね、だからその見分けっていうのもいるだろうしね、でもやっぱりね、楽しみでしょうね。そうですね、さあ平岩さん、そんな本人の動きと周りの反応などはどうなんでしょう？そうですね、まず金本監督なんですけれども、馬場投手のブルペンでの様子を見て、まだまだこれからかなと、スピードもこれから上がってくるだろうと、155キロの、ね、最速ストレートが、大きな触れ込みでありましたんで、スピードもこれから上がるのを期待してましたね。ただやっぱフォームは完成してるねということを話していまして、見た感じすごくテイクバックがコンパクトで、
なんですかね、踏み出す足の歩幅も割と狭い方なんですけれども、非常に力のこもった球、ストレートを投げてまして、金本監督もそのあたり雪積もったりっていうニュースも届いてますけれども、さあそんな中の今日の動きですけど、どうでしょう。はい、今日はね、キャンプ2日目だったんですけども、まあなんといっても注目のドラフト1位ルーキー、馬場康介投手が初めてブルペンに入りました。馬場投手なんですけれども、仙台育英高校では春夏と甲子園も経験しました、仙台大学を経てドラフト1位で、今年タイガースに入団しました。まずはキャンプ2日目を終えた馬場投手本人のコメントがありますので、そちらをお聞きください。プロ野球選手としてのキャンプ2日目が終わろうとしていますが、今の気持ちどうですか？プロ野球生活というか、ユニフォームを着たっていうことで気が引き締まる2日間でした。今日2日目にして初めてブルペンに入りましたが、ブルペンでのピッチングいかがでしたか？緊張もあって、少し納得いかない部分はあったんですけど、すごくいい経験として残りました。結構淡々と投げてる様子だったんですけど、緊張してたんですか？はい、緊張してました。甲子園のマウンドとどっちが緊張しましたか？そうですね、今日ですかねこんなに見られるピッチングをするのは初めてだったので、すごく緊張しました。今の状態っていうのは